あつ森実況しています。明日見ます。イエーイ。まじもりやってるかな。まあね、まだ全然進んでないから。石を2個集めればいいだけ。あれ間違えた。一緒にじゃやろうぜ。あれ作った？3号の餅。待って、3号だ。3号あれ、1号の椅子がまだできてないんだから、うん、ああ、じゃあ1号の椅子も作った。他の椅子もさ、他のさ、石のとこも探して見えるんだ、うん、あったじゃん。あ、石出てきた。ここ叩いてね。よし、石8個になったから、あれ作ろう。なんだ、ペンちゃんと今あったよ。あれ、もう1号もできてるわ。あ、じゃああと3号だけだ。うん、あと1個だけだ。よっしゃ。それが石なんだっけ。あー、回答なきゃダメじゃん、もう。みんなくせーねー。タヌキのところも来たでっか。来たぞ。いらっしゃいませ。よし。お、いいね。なんだこれ。おお。おお、ごまだら。ねえさん、いらっしゃいませ。パパン。ちちかちやったんです。あ、やべえ、蜂出た。よし、捕まえた。捕まえた？うん。ギリギリ蜂になかった。ねえ、なかったじゃん。あれ？三号のうちどこだっけ？立ってた場所が分かんなくなった。とりあえずアサリ掘るか。あれ、もうポケットいっぱいなのかい。いざつく。今のネネマイル見せてあげる。うん。あ、間違えた。ごめんの。マイル。もう3140だって。置いてた。で、その家具をさ、お家に置いてきたら。うん。あ、網も壊れちゃった。そしたらね、半分ぐらいポケット開くよ。うん。あ、もう47個持ってんのか。まあ、いや、家帰ろ。じゃあねー、おならさん。あつ森がおならしたんだよ。なんかねねのお家？うん、そう。お父さんいる。あ、ここに置かなくてもね、収納できるんだよ。本当だ。あ、収留ね。そう。え、何収留って。そしてこれでしょ。そう、収納。イエーイ。すごい、5万4000ベルも持ってる。そう。お金持ち。あ、じゃあね、たぬき。じゃあね、たぬき。くっついてくるよね、いつも。それが邪魔なんだよ。お会計のところ待ってろよって感じで。あー、坂田さっきのいるかな。やばい、急げ。あれ、パタや、また走ってる。あれ、いなくなった。パタヤの、お、これなんだ、でっかいのだね。いた、いた、全然いるぞ。あれ、パタヤ、パタヤって言うの。パタヤ、ちょっと、あ、じゃあそうじゃないや。ちょっと僕らい落ちすぎじゃない。いいんだよ。バババババ、地面に溜めておいてんのね。そうそう。え、もう82個も持ってる。何を？雑草。お、すごいじゃん。でもいいんだよ、マシをきれいにするため。いくらになるんだろうね。あ、間違えて木の枝も拾っちまった。ポケットがいっぱいだって。本当だ。本当だ。また雑草いっぱいあるじゃん。本当だ。いや、2ボタン。すごいいっぱいあるね。ママも雑草拾ってんでしょ。雑草めっちゃ拾ったよ。しかも結構何日か経つとまた生えてくるからね。一回道具箱で。ジョールあげない方がいい。雑草ないの？だからね、雑草拾いたいです。バブーバブー。あーった。これで一回。ちっちゃすぎない？これ絶対クマの実だよ。それかドクターフィッシュ。はい。逃げちゃったね。ちっちゃい魚ね、なんか前ドイツ村ではザイガニ釣りのとこでちっちゃい魚いたけど、ただね、なんか歩いて近づいただけなのにすぐビャって離れてたよ。ビビーだから、ちっちゃい魚。リンゴロって噛むの強いんだよ。そうだよね。よっしゃ。しずえさんのところよくお掃除したりするよね、案内所。うんうんうん。するやつもいるよね。
え、もうしずえさん出てきてる？出てきてないまだ。あ、まだこれからか。ねえ、ねえ、ねえ誰やね、こいつ釣り竿？雑草拾い楽しいな。楽しい。ちょっと待って、釣り竿でしょ？ね、ママがさ、ねね島に遊びに来たらさ、100ビルあげるよ。マジ？埋めといてくれんの？いや、帰るときさ、うん、この辺に置くであげる。そこに置いといてくれんの？すごいね。で、お金になるきねね集めんの。ああ、はい、魚逃がします。はい、逃がします。あ、ここに3号のお茶あった。よかった。いや、ここにあったね。とりあえずじゃじゃんけん、木製チェア、木製シングルベッド、陶器ジャック。とりあえずじゃじゃんってやるって。あ、絶対木材だろう。あれはさって何の粉あるの？何が面白いんかい。顔がない。何の粉かな。アゲハチョウのリンプは何なんだろうね。何色なんだろう。触った時ないな。木製チェア。木製は木のやつじゃない？上の方じゃない？木製チェアと、あと木製チェアはもうチェックついてたよ。シングルベッドじゃない？シングルベッド。ベッド。木製。ハチ捕まえれる？ハチ来たら捕まえてみようか。ベッドは…ベッドこれ？お姉ちゃんハチ捕まえてみよう。それも違うでしょ。あれ、ベッド。ハシゴ。下だ。木製シングルベッド。あ、右右。これかな？違う、こっち。そんなんなし。どこが木製な？違う。いただきます。あ、それはこれベンチ？違う、丸太。棒で。あ、これ何？あ、これが木製ローテーブル。あ、じゃあこれだ。あ、これだ、これだ。あ、木材18個ね。オッケー、その辺に落ちてもね。教えたから。あ、いたいた。1あった。あ、間違えた。18個だっけ。うん、うん、あ、いた。あ、こちら、こっちから行けば。今頑張って進めてんの。うん、教授にこの家具を集めたいね。そう、どうぞ。あ、どこ行った？下は？多いよ、家でなんかこれくらい行ってんじゃない。あと11個。違うよ、下と下行ってみて。すげえ、でっけえ魚がいるぞ。え、見せて、それ、それスズキかブラックバスだよ、ブラックバス。ブラックバスなんだって。な、アサリ。アサリさ、あれ？ねえ、パパパね。ピーじゃ食べないの？ほら、アサリ。おー、取れた。アサリでお薬作れんだよ。ピーが食べんの？落とし物あるよ。これメッセージボトル。この中にレシピとか入ってんだよ。知ってるよ。拾わないと。今何個だ？あ、17。あと1個だ。あった、もうこれ一応集めとこう。3個。なんだ、これで何で作れるんだって。もう18過ぎてんじゃん、うん、いいね、これで作れる。よし。めっちゃちっちゃ。こんなにちっちゃいわけがある？普通。できた。終わり。でもう一個なんだっけ。あてまさい、木製テーブルだ。あー、なんかおんない。間違えた。テーブルだっけ作るの？うん、これか、これか、これね。え、石じゃないっしょ。木製って書いてる。木製のテーブルだかチェアだか。あ、テーブルだ。これだ。木材10個。あと6個、4個持ってる。普通の木材だっけ？よいしょ。それも落ちてた。あら。あ、パタヤから逃げろ。なんでやねん。よかった。パタヤ出現率が高い。はい、出てきた。でも3本出てきたじゃん。ラッキー。もっともっと。ちょっとお家で手流しよう。
主流、うん、何主流って主流収納収納いらっしゃいいらっしゃいませほらね、シュモクダメ見せびらかしてあげるねじゃあこれで OK かなちょっといい、ね、ほら、シュモクダメでーすいいこれピラルク見せます2740ベルほら、お金になったき、お金増えたよ見てください、ピラルクでーすまた、お洋服とか買いに行けるよえ、なんかでっかいサメみたいなのいるとりあえず釣ってみましょう見せやっぱりサメだサメ何釣った？え、何これ？またシュモクザメ釣った。シュモクザメ釣れた。2個かぶったの？いいじゃんいいじゃん。ほらシュモクザメ2個。高く売れるんじゃない？ま、パパ、シュモクザメ2個釣っちゃったよほら。2匹な。2匹釣っちゃった。本当だ。あ待ってお家で支流しよう。ね？何支流ってあ、ごめん、すまんすまん何支流ってこの子に、うん、何でもない何支流って支流え支流終了支流支流何支流何支流って終流終了違う、支流ここだから、ここに行ってみようか、じゃあうん、はい行ってきますあれ袋のところ行っていっぱいうん1個だけシュモクザメね、うん、2個はダメだよ2個はマジでダメだこっちこっちこちらあ1つこっちかそうそっちうんしっかり納品しないとピラル君もだってし納品してもあれでしょだって、うん、飾られるんでしょここそう飾ってくれるの博物館ここだそうあとあと飾ってあとで飾っておいてくれるからここに入れたやつ、うん、ここ知らなかったのなくなると思ってたのブヒブヒってやないで俺はシモクザメ入れられないじゃんシモクザメ納品してるんじゃないのってことだねもしかしたらじゃああれ家に置いとけばシモクザメとかうんそうしよう絶対売らないとか遊びに行ってるようだって待ってねシモクザメお家にいないってさどこにいるの？どこにいるかちょっとわかんないねんね。はい、間違えた。この島のどこでお散歩してるか。別にいいじゃないか。あ、間違えた。何？何？何？キティは？うん。どこにいるか探してみる？あー。どこを散歩してるかな？全然。うん。お電気。アルベルトって言うのって、うん、あ、しまったしまったしまったやばいもう刺されるしかねえ刺されたいいんだよでるるってもう網買っちゃえばよかったのに俺ほんとめんどくさがりなんだ今日はねのこの辺にしときます戻ります。帰ってきますかね。帰ってない。じゃあスイープします。